los demás son de José. Μάλλον το εμαχτό λέγω, ναι. Μάλλον αυτό πίστημη λέγω εμαχτό. いたな、マルコス。さあ、今度はどんな面倒を呼び寄せたんだ。Είτε εν μουσική, εν ρυθμό τιμή, άδετε ή όσο είστε. Να το μου είτε ρε, γιατί δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό. Ωραία, νοοέν, δεν είναι αυτό. Ωραία, νοοέν, δεν είναι αυτό. ここじゃブドウが死んじまう。全滅だ。いいか、過去のことは全て忘れろ。手を取り合い、ワイン作りに革命を起こすんだ。いつか必ずこの日を振り返。カサンドラ、よかった。ホイベーは間に合ったか？俺にブドウについて説教か。おい、聞こえてるぞ。心配してた。キクロプスがクズどもをよこしたもんでな。お前を狙ってる。ああ、襲われる前に教えてもらいたかったよ。そんなことより、ブドウ園を買っただと？どういうことだ、マルコス。悪いか？ワインが好きなんだ。みんなワインが好きでワインを買うんだろう。だったら俺から買えばいい。ブドウの育て方もワインの作り方も知らないだろ？飲み込みは早いぞ。ブドウを育て、ワインを作る。それだけだ。そんなに単純だと？おいおい、見くびってもらっちゃ困る。マルコスは常に計画的だ。なら、私の貸した金はあるんだな。お前から借りてる金？うん、もちろんある。いや、まあ、ここにはない。じゃあすぐに取ってこい。ああ、うん。でもお前の方が話が早そうだぞ。くさみにいるある商人が。俺はこういうのは得意じゃないし。貸した金を自分で取りに行けと？サミでお前が取りに来るのを待ってるんだ。その商人って？デュリスだ。知ってるだろう。いいやつだ。デュリスだと？もうやつに金を渡すのはやめろ。どこまでバカなんだ。いつも返してくれる。私が脅した後でな。その通り。みんなが得をする。デュリスは金を手にし、俺は利子をいただき、お前は仕事ができる。ケファロニアはいいとこだ。やつは金を持ってるんだろうな、マルコス。ブドウ園を売りたくはないだろう。当然だ。あ、それから他にも相談したい件がある。また後でな。わかった。だが馬を使わせてもらう。歩いて行くには暑いし遠すぎる。おい、ずいぶん安い利子だと思わないか、マルコス。みんなが得をする。確かにその通りだ。好きなのを選んでくれ。左の馬はスキュロス種か。たくましいのに目をつけたな。まるでヤギみたいに山道にもしがみつくぞ。真ん中のこいつ、どんな馬だ？美しいだろう。あの馬はテッサロニアから来たんだ。度胸の良さが売りだ。そうだな。右の馬が気に入った。マケドニア種か。戦闘用に育てられた奴らだ。まさに戦士の馬さ。よし、決めたぞ。どの馬にしたんだ？
右のにする。いい馬だ。ああ、そうか。いいのを選んだ。だが実はこの品種にはちょっと癖があってな。そんな馬を連れて行かせるのは気が引ける。よし、こいつに決めた。本気か？これは決まりだ、マルコス。これでみんなが得をする。特にお前はな、他でもないフォボスを選んだ。頼りになるぞ。フォボスか。ジュリスから俺の、いや、お前の金を回収したらサミの神殿に来い。おー、エウトルペ、ワインならまだあるぞ。安心しろ。後にしてよ、ボイベイがさらわれたの。誰にだ？キュクロープスの手下よ。大通りのすぐ脇で連れ去られたの。どっちへ行ったか分かるか？クティメネ海岸の方へ行ったわ。海岸？あの子泳げるのか？私が行く。頼んだぞ。だがジュリスのことも忘れないでくれ。はいや。いや。いいことだ。ほら、進め。ほら、さあ行こう。いた。見つからないように近づこう。それ。縄をきつくするぞ。キュクロープスにたんまり身代金が入るな。そんなの誰も払わない。みんな貧乏だもん。静かにしてろよ。この草で身を隠せそうだな。鳥を逃すわけにはいかないな。ん？何か聞こえたぞ。マルコスの野郎だ。
コイデイを助けよう。カサンドラ、こっち。ほどいて。大丈夫か？うん。前なんて噛みつくからって口に布を突っ込まれた。ボイベ、とにかく気をつけろ。今は一人なんだ。もう親はいない。平気、あなたがいるもので、あなたには私とマルコスがいる。私たちは家族でしょ。そんなことでは勝てんぞ。負けないで、倒せるわよ。取ったほら、立て。はい、父さん。スパルタ人は倒れてもすぐに立ち上がる。構えてみろ。足を開け。戦士は大地を踏みしめる。うん、いいぞ、いいぞ。なあ、さあ来い。そこまでよ、ニコラオス。日が暮れるわ。そろそろ食事にしましょう。夕飯はアレクシオスだ。すごいごちそうになるぞ。ダメ、代わりに私にして。美味しいから。蜂蜜みたいに甘いものね。さあ入って、子羊が焦げる。ほら、お前が寝かせてやれ。はい、父さん。カサンドラ、我が最大の誇りを忘れるな。この家に栄光をもたらすのはお前だ。さあ、だな。心配しすぎだよ。そっちはしなさすぎだ。気をつけ合ってれば大丈夫。そうだ、あいつら背後には気をつけろって言ってた。なんだって？キュクロープスが懸賞金をたくさんかけたって。イシケンのタロスが狙ってる。傭兵のタロスが？面倒事が絶えないな。やられる前にやらないと。タロスはすごく嫌なやつらしいよ。町に帰るね。ありがとう。イシケンのタロスか。ちょうどいい。もう一つ鼻を折りたいと思ってた。型をつける時が来たな。
歩け。サミだ。デュリスは店にいる。ソラ。ソラ。行くぞ。よう、カサンドラ。元気か。よう、デュリス。繁盛してるみたいだな。金を返してほしけりゃ自分で来いとマルコスに伝えるんだな。はあ、だから私が来た。少し返済が遅れただけなのに、マルコスは利子込みで2倍の額を要求してきたんだ。払えるわけない。借金をする前によく考えるべきだったな。でも家族が。暑さのせいで私は機嫌が悪い。金を払った方がいいぞ。分かってるだろ。でなきゃ問題はどちらを先に壊すかだ。あんたか、あんたの商品か。もう支払いは終わりだとマルコスに言ってくれ。傭兵なんかに従う気はない。キクロープスに金を借りるような愚か者にもな。キクロープスに？ブドウ園はそれで買ったのか。なあ、マルコスが大事なのはわかる。子供の頃の恩があるんだろ。でも知っての通り、あいつはどうかしてる。くそ。けどそれであんたの借金が消えるわけじゃない。よく考えろ。キクロープスに捕まったら二人とも死ぬぞ。言ったろ、マルコスには十分払った。